今日の目標は、長距離も短距離も、自分のベストを出せるように意識して滑ります。よし頑張れ。はい、今日の目標まあダッシュを落ちないように頑張ります。よはい、今日の目標ちゃんと一歩大きくして最後調整できるようにします。よし頑張れ。はい、今日の目標痛いなりにちゃんと滑れるように無理しないでね探します。はいはい、今日の目標苦戦で進むように頑張ります。はいよ。今日の目標腰を低くして滑ります。よし。今日の目標手を膝につけないで頑張ります。あ、いいね。よし頑張れよ。はい、今日の目標ちょっと筋肉痛とかひどいですけど6点出したいと思います。よし頑張れ。はいよ。はい、今日の目標落ち着いて後ろの人に合わせます。後ろで前の人に合わせます。そうだね。あと積極的に出ないとな、動かないとな。はい。2.1 0.5 0.9 1.3 8.5
遅すぎるやろ。